もっと回してもっとぶつけて最強の衝動手に入れるんだ。俺とお前の固い絆で立ち向かえ Baby ゼロから始まるバトル燃える炎の塊お前ら、よくも俺に恥をかかしてくれたな。勝手に自分でペラペラ喋ったんじゃんか。海なのにキクラゲだって変なの。キクラゲじゃない、俺の名はゲンだ。キクラゲン。なぜお前は海坊主なんかの真似をしていたんだ。あんたがそんないたずらをしたおかげで海水浴に来る人がいなくなって、地元の人たちはほんと迷惑してるんだからね。迷惑してるのはこっちの方だ。俺は決して地元のみんなを困らせようとしてたわけじゃない。じゃあなんでよ。それはこの俺がこの海を愛しているからだ。は？毎年このビーチは海水浴をする連中で溢れていたけど、どいつもこいつもマナーの悪い奴らばかり。おかげで夏が終わる頃にはこのビーチはゴミだらけになっちまう。俺は愛する海が汚されてしまうのが我慢できなかった。そこで俺は考えた。この美しい海を守るためにどうしたらいいのかを。そしてたどり着いたのが海坊主だったんだ。俺さえ悪者になればこの海は綺麗なままでいられるんだ。そうか、お前は綺麗な海を守るためにあんなことを。本当はいい人だったんじゃん。チャラい連中だぜ。こんな口から出任せを信じるなんて。え？俺はただバカな連中が驚いて逃げ回るのを見るのが楽しいだけさ。女の子なんかキャーキャー悲鳴上げちゃってもう最高。一度やったら癖になってもうやめられねえっての。悪者になればよ。正真正銘の悪者じゃん。最低っす。そうだよ、悪かったな。どう、キクラゲが開き直ったっす。ベイをそんなくだらないことに使うなんて、ブレーダーとして許せないぜ。その腐った根性を叩き直してやる。俺と勝負しろ。いや、ここは俺に任せてもらおう。カイド海坊主などという非科学的なものになりすまし、人々を惑わせた罪の重さ、この天才海原カイトがパーフェクトに思い知らせてくれる。兄ちゃんかっこいい。バカめ、後悔するなよ。俺様とこのパイレーツキラー犬はビーチじゃ無敵なんだぜ。パイレーツキラー犬、ついてきな。とっておきのスタジアムに案内してやる。おお、ここは打ち寄せる波が岩を削り、長い年月をかけて自然が作り上げたロックスタジアムだ。面白い。だが俺のリバイザーはたとえどこであってもパーフェクト。資格はない。来い。返り討ちにしてやる。パイレーツキラー犬はガーディアンリバイザーと同じディフェンスタイプのベース。
一番特徴的なのはこのトラック、アーマー230。背の高いトラックでウィールへの直接攻撃を防ぐっす。だったらそのトラックを攻めればいいだろう。無理っす。アーマー230はその名の通り分厚い鎧に守られていて、トラックへの攻撃ダメージもしっかり防御してしまうんす。リバイバル。厄介なトラックだな。そろそろ貴様に見せてやろう、キラー剣恐怖の最終奥義を。貴様の方こそリバイザーに秘められし究極の力に恐れおののくがいい。抜かせ、キラー剣リバイザー。最終奥義って一体。兄ちゃん、何が起こるんすか。ただのスリープアウト狙いの持久戦じゃないか。やっと潮が引いたか。さあバトル再開だ。よし、次は僕がやってやる。兄ちゃんの仇は弟の僕が撃つっしょ。いや、エイト、別に俺は負けたわけでは。ちょっと待て、確かエイトのパイレーツホラジャはゴリゴリのスタミナタイプっす。スタミナ、うわあ、やめろエイト、お前が戦ったら日が暮れちまう。あら、ダメったらダメ。こうなったら俺が相手だ。勝負だエリンギ。誰がエリンギだ。俺はキクラゲ。あ、キクラゲンだ。あれ、そうだっけ。じゃあお前ら見てろよ、俺を怒らせたこと絶対後悔させてやるからな。行くぜ、スリー、ツー、ワン、ゴー。やるな、お前もな。けどいくら強力なアーマーに守られていようと、イフレードのパワーで攻め続ければ。イフレード、そうはさせるか、キラー君。こうなったらどっちが先にスリープアウトするか勝負だ。冗談じゃねえ、イフレード。誰がそんな勝負に付き合うか。チッ、いいさ別に。そうやって攻めれば攻めるほどお前のベイはスリープアウトに近づいていくんだからな。その前にお前のベイをぶっ飛ばしてやる。一方的に攻めている割に思ったほど効いてないな。このまま守りに入ったキラー剣を攻め続けていたらまずいっす。イフレイドのスタミナが先に切れるっす。スリープアウト。ああ、なんて素晴らしい響き。相手のベイがもだえ苦しみ、そして己の無力さを痛感しながら儚く散ってゆく。それを悠々と見下ろし回り続けるキラー剣のなんと惜しく美しいことか。だから俺は相手をスリープアウトさせるためだけにベイの腕を磨いてきたんだ。もはやキラー剣にスリープアウトできないベイはない。唯一の弱点、真上からの攻撃でも受けない限り俺のキラー剣は無敵なんだ。もしかして俺また思ったことを、で、どの辺から。スリープアウト、あー、なんて素晴らしい響き。カラス、最初からか。確か真上からの攻撃が弱点だっけ。イフレード
ちゃった。覚えてろ。待ってろよ相棒、今行くぞ。なんか全然勝った気がしねえ。まあ相手が勝手に弱点を喋ってくれたからな。楽しかったね。また来たいっす。あ、どうしたスゼロ。店長どうした。あ、そういえば今日は一度も見てないわね。ベイの特訓はしてもらえないわ、ハンバーガーは食べてもらえないわで拗ねちゃったんすかね。まあいいんじゃない、子供じゃないんだし。先に帰りましょう。しょうがねえな。早く帰ろうよ、僕お腹空いた。帰ろ帰ろ。夕日のバッカラー、海なんか大嫌いだ。夏だな。ハンバーガー食う。ああ夏だな。楽しい日も辛い日もある、笑いたい日も笑えない日も、元気な時もそうじゃない時も、俺は今日も笑顔で頑張ります。強がる日も弱い日もある、乗れてる日も乗れてない時も、ついてる時もそうじゃない時も、曇り空でも晴れると信じて、この夜空に願いを込めて祈ります。君が明日も笑っていられますように。流した涙の数だけ強くなれる、そう信じて空を見上げてこう。今日がダメだと思っても明日に繋がるダメだから、腕を向いて笑って We go、 腕を向いて笑って We go。 各地にゼロ G スタジアムが続々誕生が、そこに突如現れたのは、次回襲撃謎のブレーダーにゴーシャー。